どうも、こんにちは。今回はですね、皆さんに特別なツールキットをお出ししようと思います。これがあれば、あなたもデータ探偵になって、世の中の大きな謎を解き明かせるようになるかもしれませんよ。いやー、これ不可能に思えませんか？たった1000人に聞いただけで、国全体のことがわかるなんて。でも、実はこれこそが統計学っていう学問の、一番面白いところであり、挑戦なんですよね。つまり、一人一人に聞かなくても、どうやって大きな集団を理解するか。よし、じゃあ早速この謎を解き明かしていきましょう。さて、最初の謎はですね、この群衆。統計学の言葉で言うと、補集団ってやつなんですけど、これをどうやって把握するのかっていう問題です。で、やり方は大きく分けて2つあります。1つは全数調査。文字通り、全員を調べるやり方ですね。国勢調査なんかがそうです。でもこれって時間も人手もお金もとんでもなくかかって正直めちゃくちゃ大変なんですよ。で、もう一つが標本調査。こっちが賢いやり方で一部の小さなグループを調べることで全体を推測しようっていう考え方なんですね。ということですよ。もし小さなグループ、つまりこの標本だけを見るんであれば、そのグループをいかに正しく選ぶか、もうそれが全てと言ってもいいくらいなんです。だってこれらが僕たちの手がかりになるわけですからね。変な手がかりをつかんじゃったら、水戸の気概の結論になっちゃいますから。はい、ここが一番大事なルールです。手がかりに偏り、英語で言うバイアスってやつですね。これが絶対にあっちゃいけないんです。つまり、選んだサンプルが調査したい全体の完璧なミニチュア版になってなきゃいけない。でもどうやったらそんなことできるんでしょうね。そのための最もシンプルで、そして有名な方法がこの無作為抽出です。これすごく公平なやり方で、要は調査する側が無意識に答えやすそうな人とか自分と意見が似てそうな人を選んじゃうみたいなことを防いでくれるんですね。まさに帽子からくじを引くようなイメージです。ただ、国全体みたいなすっごく大規模な調査だと、さすがに全員からくじ引きするのは現実的じゃないですよね。そこでもっと複雑なこの多段抽出法っていうのを使うんです。これは賢いですよ。まず、国全体を都道府県みたいな大きなグループに分けて、そこからいくつかをランダムに選ぶ。で、今度はその中を市町村みたいなもっと小さな地域に分けて、またランダムに選ぶ。これを繰り返して最終的に個人を選ぶと、こうやって問題を小さく分解していくことで、全国を飛び回らなくてもちゃんと全体を代表するようなサンプルが取れるってわけです。さあ、これで手がかり、つまりデータが集まりました。でも、ここからが本番です。だって、ただ数字がずらーっと並んでるだけじゃ、何が何だかさっぱりもわからないですよね。そのデータに隠された物語、パターンを見つけ出すには、そう、可視化。つまり目で見てわかる形にする必要があるんです。じゃあ、ここで一つ具体的な例を見てみましょうか。これは日本の47都道府県がそれぞれ映画のスクリーンをいくつ持っているかっていうデータです。こういう表にまとめると、データは整理されますけど、でもこれパッと見て全体像ってつかめます？ちょっと難しいですよね。そうなんです。まさに、表っていうのは詳細を見るためのもので、グラフは物語を語ってくれるものなんです。本当に何が起きているのかを理解するには、絵にすることが不可欠。そこで可視化ツールの出番ってわけです。この数字の羅列を私たちの脳が一瞬で理解できる形に変えてくれる魔法のような道具ですね。例えば、この棒グラフ。これは何かと何かを比べるみたいな時にすごく便利ですよね。教科ごとのテストの点数とか。どの棒が一番高いかなんてもう見た瞬間にわかります。一目瞭然です。それから、円グラフ。これは全体を100とした時にその内訳がどうなってるかっていうのを見せるのが得意です。まさに一つのパイをどう切り分けるか、その割合をパッと見で理解させてくれる優れたグラフですね。でもここで一つ考えてみてください。例えば不平等みたいなもっと抽象的なものってどうやったらグラフにできるんでしょうか。例えば貧富の差とか、今回の例で言うなら映画館がたくさんある都道府県とほとんどない都道府県の間の格差をどうやったら目で見てわかるように描けるのか。
そこで登場するのがローレンツ曲線っていうちょっと特別なツールです。これ面白いんですよ。このまっすぐな線、これが完全平等線。もしすべての都道府県が同じ数のスクリーンを持っていたらこうなるっていう理想の状態ですね。で、このぐにゃっと曲がった線が実際の分布、つまり現実です。そしてこの理想と現実の間にできた隙間、この面積が大きければ大きいほど不平等、つまり格差が大きいってことを示してるんです。で、ここからがさらに面白いところなんですけど、さっきのグラフの隙間の大きさをなんとたった一つの数字で表すことができるんです。それがジニ係数。この数字は0から1の間で、0なら完全な平等、1に近づけば近づくほど不平等がひどいってことになります。これを使えば国ごとの格差とか時代による格差の変化とかを一つの指標で比べられる。すごくパワフルな数字ですよね。さて、ここまでで手がかりを集めて、そのパターンを可視化しました。いよいよ我々データ探偵の調査も最終段階です。集めた手がかり、つまりサンプルから、その背後にある全体、つまり母集団の姿を推し量る。これを統計学では推定と呼びます。この推定には2種類あって、一つが点推定。これは例えば平均身長は175センチですみたいに一つの数字でビシッと言い切るやり方。わかりやすいんですけど、まあほぼ確実に本当の値とはちょっとずれてますよね。そこでもっと賢いやり方が区間推定です。平均身長はだいたい173センチから177センチの間くらいじゃないかなっていうふうに幅を持たせて推定するんです。こっちの方が現実的でより信頼できますよね。この幅を持たせるっていう考え方、すごく強力なんですけど、でもここで最後の疑問が出てきます。その範囲、例えば173センチから177センチの間って言ったけど、本当にその中に真の値があるってどれくらい確信できるのっていう問題です。その確信度合いを示すのが、この信頼区間という考え方です。これはただの範囲じゃなくて、その範囲に対して私たちがどれくらい自信を持っているか、その信頼度をはっきりと示すためのものなんです。で、これよくある誤解なんですけど、95% 信頼区間っていうのは、真の値がその区間に入ってる確率が 95% って意味じゃないんですよ。そうじゃなくて、もし同じ調査を100回やったら、そのうち95回くらいはこのやり方で計算した区間がちゃんと真の値を捉えてくれるはずだっていう自分たちの調査手法そのものに対する信頼度を表しているんです。うまい例えをすると、真実という魚を捕まえるための網を作ったとして、その網が100回中95回は魚を捕まえられる。そういう精度の高い網ですよと言っているようなものなんです。はい、というわけで、大きな集団から一部をうまく選び出して、標本抽出、そこに隠された物語を絵にして、可視化、そして自信を持って全体像を推量る、推定。これがデータ探偵の基本的なツールキットです。これで皆さんも次にニュースで世論調査の結果を見たり、仕事でグラフを見たりしたときに、その裏側にある仕組みがわかるはずです。この調査、どうやってサンプルを選んだんだろうとか、このグラフ、本当に正しく物事を表しているかなとかね。さあ、このツールキットを手に入れた今、あなたはどんなデータの物語を解き明かしてみたいですか？